ました。はい。でもいいですか？いや、どうぞ。こっちが、このちょうど、はい。こうで大丈夫ですか？すいません。すいません。私の煙なんでこっちにやっときますね。すいません、なんかたくさん出てきちゃった。ごめんなさい、ごめんなさい。すいません。生きてるじゃあおのおの役ということで。よし。一人焼肉ってあんまりいろんな種類食べれないのがちょっと残念ですよね。好きなの？